家に帰ってきた男は凄まじい強風にそのまま飛んでいってしまいました。この女性は傘が完全に壊れた状態で帰ってきました。猿さえも手こずって結局飛んでいってしまい、ロシアの強風は並々ならぬ水準ですね。椅子が飛ばされ中、少し先も見えないほど庭にあった大型プールまで飛んでいってしまうが、どこまで行くのか知る由もなく、歩くのでさえ難しいここは強者のみ生き残るんだ。